んにちは。ようこそカップケーキ中毒のチョコレートガナッシュチュートリアルへ。ケーキ職人やケーキ作りが趣味の方はチョコレートガナッシュとは何かということをもうご存知かもしれません。知らない方のために簡単に説明すると、チョコレートガナッシュとはチョコレートと生クリームを混ぜ合わせたものです。溶けている時には綺麗なダークチョコレートのソースになります。室温に戻った時にはカップケーキやケーキなどに飾り付けができるフロスティングに変身します。私の作るウェディングケーキにも使います。ケーキのレイヤーに使ったり、フォンダントを飾り付ける前の外側を固めるために使用します。チョコレートガナッシュはデコレーションをする誰もが知っておきたいレシピの一つだと思います。とても難しいという人もいますが、今回私が紹介するのは誰にでも簡単にできるレシピです。道具と材料を紹介します。泡立て器、スプーンを使うこともできますが時間がかかるので泡立て器を使うことをおすすめします。スプーン、ダークチョコレートのキャンディーメルツ、お好みのダークチョコレートを使ってください。質のいいチョコレートを使えばより質のいいガナッシュが出来上がるので、あまり安いチョコレートを使用するのはおすすめしません。私はネスレのダークチョコレートメルツをよく使っています。シッククリーム、ここオーストラリアではシッククリームという濃いミルクのようなクリームがあります。日本では手に入りにくいと思うので、脂肪率 40% 前後の生クリームで置き換えてください。 600g のダークチョコレートのキャンディーメルツ、 300ml のシッククリーム、台所用のはかり、大きめのボウル。このガナッシュは電子レンジ一つでできるので、ガナッシュを火にかけっぱなしにして焦がす心配もありません。では台所用のはかりで材料を測っていきます。チョコレートをボウルに入れて 600g 用意します。クリームを 300ml 同じボウルに入れます。ではこの2つを入れたボウルを 1000W の電子レンジに入れ、高で1分間温め、1分間混ぜるのを繰り返していきます。1分間温めた後の様子を映すので、出来上がりまでの様子を確認してください。では初めの1分が終わったので見てみましょう。見た目に特に変化はありません。よくかき混ぜましょう。キャンディーメルツが溶けたようには見えませんが、かき混ぜてみると形が崩れてきます。電子レンジに戻す前に30秒ほどよくかき混ぜてください。では2分目が終わりました。まだチョコレートの大きな塊がいくつか見えます。30秒間よくかき混ぜ終わったら1分追加して温めましょう。ここで20秒から30秒間よくかき混ぜ、チョコレートを壊します。ご覧の通りドロッとしてきました。多くの人はガナッシュをコンロの火に当てて作りますが、私は電子レンジで作る方が好きです。なぜならその方がコントロールが効くからです。はい、これで3分目が終わりました。これでだいぶチョコレートの塊がなくなってきましたが、まだ少し小さな塊があるので30秒間よくかき混ぜましょう。それぞれのご家庭で電子レンジの強さが違うと思います。私がここで見せているようにチョコレートの状態をよく確認してください。電子レンジによってはこれより早く出来上がることもありますし、もう少し時間がかかる場合もあります。ですが1分間ずつの作業を続ければチョコレートを焦がすことなく、ご覧のように綺麗なトロトロのチョコレートシロップができます。では4分目に移ります。
最後の温めが終わりました。ここで泡立て器を使います。とても小さくなりましたが、まだチョコレートの塊があるので泡立て器を使って塊が完全になくなるまでかき混ぜましょう。このように作ればチョコレートを焦がしてしまう心配は全くありません。かき混ぜるたびにチョコレートの粒がなくなり、だんだん濃厚に、そして光沢が出てくるのがわかります。同じ分量と同じ手順に従えばホワイトチョコレートガナッシュが出来上がります。ホワイトチョコレートガナッシュはホワイトチョコレート 700g に対し、クリームは 225ml の分量で同じ手順で作ることができます。これは泡立て器で3分から4分間混ぜたものです。これでガナッシュの出来上がりです。初めに比べ濃厚になり、光沢が出てきたのが分かりますか？チョコレートの塊があるように見えますが、これは混ぜた時にできた空気の泡です。出来上がりを確認する方法は、スプーンですくい上から垂らしてみることです。ボウルの中に落ちていく時にチョコレートの塊がないことが分かれば出来上がっている証拠です。フロスティングとして絞り出しをするときには前日に用意します。使う前に室温で12時間から24時間置きます。ガナッシュを作った当日にフロスティングとして使いたい方は冷蔵庫で少し冷やしてください。その場合は冷やしすぎに注意してください。もし冷やしすぎてしまった場合は電子レンジで15秒間温めて絞れるくらいの硬さまで戻しましょう。ガナッシュの保存はラップをまだ温かいガナッシュの表面にぴったりとくっつけてかけて保存します。このようにしないとガナッシュの表面が乾いてひび割れの原因になってしまいます。そのままかき混ぜてしまうと、今まで塊をなくすまで混ぜてきた努力が無駄になってしまいますね。私はこれをこのまま置いておきます。一晩置くと次の日の朝には絞り出しに完璧なガナッシュが出来上がっています。ガナッシュはチョコレートソースとしてストロベリーにつけても、カップケーキの上に絞り出すにも使える便利な一品です。お楽しみいただけたでしょうか。ありがとうございました。